けど今は違う。自由であることがどれほど素晴らしいことか、それを教えてくれたのはお前だ。破るような奴は鉄拳制裁だ。どういうつもりだ？バシル！今さら一人で行くなんて言わせないからな。約束したはずだぞ。また二人で星を見ようと。ディッダールクスメラーネ、バルキュリア！星の鍵よ。アウラ竜の輝きとともに、神の瞳の波動を示せ。私を呼ぶ者は誰だ？お前が。命と死、そして全てを見つめし者。全てを見つめし者。星の瞳よ、お前は何のためにここにあるのだ？決まってるだろ。
お前の支配を断ち切るためだ。支配？私は何も支配などしていない。なんだと？私はただ見ているだけだ。あるとは見ること。そして私もまたお前の瞳に映る世界にある。何を言っている？世界は見ることでしか知ることができない。だが知ったところで無限に連鎖する世界の中ではただあることしかできぬのだ。違う！俺たちはただあるだけじゃない。人間はいつだって自分の運命を作り変えていくことができるんだ。人間？お前は人間などではない。お前は私の涙であり分身。私を滅ぼしても何も変わらぬ。お前が新たな瞳となり。俺はお前なんかにはならない。たとえ人間ではないとしても、この魂がある限り死の瞬間まで命を輝かせてやれ。愚かなことを。星の瞳であるお前に魂などは存在せぬ。お前にできることはただ見ることだけ。レフィなら変えられる。アジレ、我々はいつだってこの手で運命を変えてきた。みんなに支えられ励まし合いながら、一人一人のその思いこそが、魂の力こそが神と呼ぶべき存在だったんだ。そうだろ、レフィ？ああ、その通りだ。俺たちは自らの輝きで世界を変え、未来を切り開いてみせる。人間だ。貴様ごときの分身じゃない。みんなの、そして私の思いがレフィを変えたんだ。もはや恐れるものなど何もない。今の僕たちは無敵なんだからね。あんな奴ぶん殴ってやればいいのよ。標的は4つ。きっとあいつらを倒せば。ええ、必ず神の瞳本体が姿を見せるはず。なら俺たちのやるべきことは1つだ。4つの瞳を倒してレフィーさんの道を開く。最後のとどめは頼んだわよ、レフィー。レフィーさん、ガツンと気合を入れてほしいっす。みんな、これが最後の戦いだ。アウラ竜の輝きのもとに命ずる。メイガ、出動せよ。
ったの？倒したのか、神の瞳を。崩れるぞ。早く逃げなきゃ。でも、どうやって？心配するな。この俺の、最後の力で。ルフィ？ありがとう。みんな。みんなのおかげで、俺は人間になることができた。何を言ってるんですか、レフィさん。ダメだよ、レフィ！あんたは！忘れないぜ。みんなのこと。生まれ変わったら、もう一度みんなと。レフィ！レフィさん！ディ・ダールクス・ウォルメラーナ。ラグナロク！俺はどこにいる？俺は何をしている？何も見えない。何も聞こえない。これが、死。レフィ。誰か、いるのか？レフィ。この、ぬくもりは。アシュレ。わかるか、レフィ。ああ、わかる。目に見えずとも、声が聞こえずとも、お前がそこにいることが、俺にはわかる。たとえ全てを失っても、心があるから、人はこんなに自由になれる。何の束縛もない。私たちは今、本当の自由をつかみ取ったんだ。ああ、そうだな。さあ帰ろう、レフィ。私たちがあるべき、命の光あふれる世界へ。アシュレ。長きにわたる戦いに、ようやく終止符が打たれました。この戦いで多くの人が傷つき涙し、そして多くの命が失われましたけれど、私たちは歩みを止めてはなりません。素敵ですね、女王陛下。いろんなことがあったからの、うちも万感の思いなのじゃ。時の審判が来ることは、もう永遠にないんですね。何もかも、レフィ君のおかげなんだよ。皆さん、元気そうっすね。あ、ライラ師匠。何よ、王宮のアイテムでも盗みに来たの？え、まさか、ちゃんと招待状ももらってるっすよ。まあ、めでたい日なのじゃ。なんでもよかろう。あんたが言うなよ。師匠、お久しぶりだみょ。おいおいお、ボナパルトさん。そういえば結局、学院に残ったんすね。今やすっかり、学院のマスコットだもんね。違うみょ。マスコットじゃなくて、教官だみょ。掃除係の教官だけどね。それは言わない約束ですよ。ペリシアと人間が手を取り合って生きる世界ですね。そう、世界は変わったのよ。レフィンは願ったように。うん。そういえば今日は黒バラの人を見てないっすね。なんかあったっすか？アシュレイ先輩、ご結婚なさるんです。と、ウヒア！それはびっくらこいたっす。アシュレイの父親は、これ、あそこでイナルナ女王の侍従と話しておる。
ナン侯爵なのじゃ。王室とも馴染みの深い名門貴族のお嬢様ですもんね。でもアシュレイ先輩かわいそう。会ったこともない外国の貴族の人と結婚させられるなんて。ま、貴族の結婚なんてそんなものよ。僕は納得できませんね。きっと D の先輩だって同じ思いですよ。そのことなら多分心配いらないよ。え？どういう意味です？聞きたい？聞きたい聞きたい。実は D の先輩がね、私はここに宣言いたします。散っていった人々の思いを胸に再び世界に命の光を取り戻してみせると、神聖バルディア王国女王イナール・ナディアの名において。この部屋とも今日でお別れか。アシュレイお姉様、ケイト、クロエ、本当にもう行ってしまわれるのですか？あ、何も今日でなくとも良いではありませんか。こんなおめでたい日に。それではまるで私の結婚がめでたくないみたいじゃないか。そういう意味では私のことなら大丈夫だ。見送りありがとう。二人とも幸せにな。お姉様、お待ちしておりました。お嬢様、リーノ、迎えは来ているか？はい、正門の前に馬が。馬？馬車ではないのか？まあいい、王宮で父上と合流してから乗り換えるか。いいえ、王宮には参りません。何を企んでいるかは知らないが、余計な気遣いは無用と言ったはずだぞ。しかしお嬢様、この学院は私の青春だ。マギの騎士として戦った日々は今も私の中で光り輝いている。その思い出だけで私は強く生きていける。ご本心とは思えません。いいの？貴族のしきたりに縛られて生きる無意味さを、自由であることの素晴らしさを、お嬢様はもうお分かりのはずではありませんか？分かっているさ。だがもう遅い。いいえ、運命は変えられる。そう教えてくれた男を我々は知っているはずです。ディーノ、まさか。久しぶりだな、レフィ。迎えに来たぜ、アシュレイ。レフィ、ないかと思っていた。言っただろ、俺が約束を破るような奴に見えるか。何を言うか。これだけ私を待たせたんだ。死ぬまで一緒にいてもらうからな。死ぬまでか。頑張ら、生まれ変わっても一緒にいてやるぜ。